is leaving at 11:24 a.m. from track 20. Thank you. 国道2番線電車が到着です。折り返しは車庫に入る回送電車となります。新型コロナウイルス感染症対策の観点から車内、ホーム上を含めた駅構内でのマスク着用の実施、会話は控えめ